黒田節は、福岡県福岡市の民謡。酒は飲め飲め飲むならば、日本一のこの槍を飲み取るほどに飲むならばこれぞ、真の黒田武史の歌詞で有名。主演などでよく歌われる定番の歌である。なお、初期に、レコード販売された頃は、黒田武史と表記された。五高宮神社前にある、黒田摂誕生の地の縦札畜前今よ様と呼ばれた。 福岡藩の武士たちに歌われていたものが、日本全国に広まったもので、雅楽の絵天楽のメロディーに、様々な歌詞を当てはめて歌う絵天楽今ようが元になっている。ある日、黒田長政は、酒好きの福島正則のもとに、家臣の法理友信を使いに出した。友信も、また主豪であったため、長政は、 酒の上での間違いを恐れ、酒きを勧められても飲むことを禁ずる。しかし、行ってみると案の定酔っ払っていた生息は、良い飲み相手が来たとばかり酒を勧めてきた。古事する友信に生息は、黒田の者は、これ式の酒も飲めぬのかと必要に酒をし、巨大な大酒きを出して、これを飲み干せば、何でも、褒美を取らすと言ったため、 心を決めた友信はその酒を見事に飲み干し、褒美に生息が豊臣秀吉から貸詞された自慢の槍の日本語をもらい受けた。翌日、酔いが覚めて青くなった福島正則は使いをやって槍を返してくれるよう頼んだが友信はこれを断り、後の朝鮮出兵に日本語を持参して武功をあげた。歌詞の内容はこの逸話に基づいている。 NHK 大河ドラマ、軍師官兵衛第44回でもこの逸話をもとにしたシーンが見られる。新たに付け加えられた歌詞には、幕末の福岡藩の過労で一、自長修政罰開閉に奔走した、加藤司書の今様、皇国の武士和が入る場合がある。昭和初期に一丸、小田、翔太郎、藤本二十三吉と並び称された人気芸者歌手である。 赤坂小梅によって、レコード化され、1942年5月20日に、コロンビアレコードから発売され有名になった。当初は、黒田武史の代で吹き込み、第二次世界大戦中であったため歌詞は、戦意高揚の内容であった。戦後の1950年5月20日に歌詞を一部、変更し、黒田節の代として、再発売された。彼女の18番であり、 黒田節の小梅か、小梅の黒田節かと言われたものである。典型的な75兆のための曲であり、テレビドラマ、ミトコーモンの主題歌、ああ人生に、涙ありや、単行説、どんぐりころころ、月の砂漠などの旋律と、ぴったり一致する歌詞である。平尾正明がシングル、好きなんだ、のカップリングで、シャランキューが、シングル、ズリー女のカップリングで、 それぞれカバーしている。2014年、黒田節の逸話発祥の地、京都伏見、五光宮神社の門前に、地元伏見の勇士により、黒田節誕生の地の建札が設置された。地元福岡の大名だった黒、黒田義高、黒田長政親子の銅像はないが、その家臣の法利友信の銅像は、博多駅前と、幸運神社にあり、 博多人形の題材としても多く用いられる。なお、郵便記念切ってふるさとシリーズに採用されたことも、ある。一節種は飲め飲め飲むならば、日の下一のこの槍を飲み取るほどに飲むならばこれぞ、誠の黒田節二節法の嵐か松風か、法ぬる人のことの音か、駒を引き止めりつよれば妻をとたかきそう不濃い三節春の、弥生の明けぼのに、四方の山辺を見渡せば、 花の盛りも、白雲のかからぬ峰こそなかりけれ四節花立花も、匂うなり、軒の勝負も香るなり、夕暮れ前のサミダに、山ほどとぎす名乗りして、その他花よりあくる三おしやの春の明けぼの見渡せば、東国人も高麗人も、山和神になりぬべし駒の渡りの売り作り売りを人に、取らせじともる夜あまたになりぬれば、売りを枕に眠り蹴り振る人に来てみれば、 朝地が原とぞなりにける月の光は、くまなくて秋風の溝見にはしむすめらお国の武士は、いかなることをか勤務べきただ身に持てる真心を君と、親とに尽くすまで安の朝日の夜は親に、高校尽くしつつ牛馬に無知を当てざれば勤ぶ気持ちのたは、作り取り。ありがとうございます。